おはようございます。6時40分です。ぶんちゃん、まるちゃんはまだ寝てます。久しぶりのルーティン動画を撮りたいと思います。今日は二人とも保育園なので、まずは二人の朝ごはんから作りたいと思います。朝ごはんはこのプレートに乗る感じで、だいたいパンで作ります。簡単オムレツ。卵1個に鮭フレークを入れてお水を足しました。これをシリコンカップ2つに分けて、レンチンするだけです。500ワットで40秒スタート。まるちゃん、まるちゃん大好きとも。ふわふわオムレツ。レーズンパン。朝はパンです。大体。この間おそうめんにしたらどえらいことになりました。これ一人で一個食べるんですけど、その日によって食欲が違うので、まず1個を半分にして乗せます。朝ごはん出来上がり。これで足りないときは、このパンをもう一個追加したり、リンゴを剥いたり、バナナを足したり、ブロッコリーがあるのでブロッコリーを足したりします。もう少しで7時なので、起こしていきたいと思います。いつも文ちゃんは自分で起きてくるんですけど、突発性発疹の疑惑があって、昨日の夜はぐずぐずでした。なので、起きてこないかもしれないので、起こしたいと思います。我が家の寝室です。シングルとセミダブルのマットを敷いて、和室で、みんなで雑魚寝をしてます。ぶんちゃん、まるちゃんは夜自由に寝返りを打って動き回るので、もうちっちゃい時に使ってた枕はいらないかなと思いながら、たまに焼き枕にしたり手を通したりしてるので、まだ置いてます。もうすぐ7時、起こしてすぐ食べれるようにこの食べる場所の準備をします。最近食べこし、干しは結構減ったんですけど、まあ片付けが楽なので、新聞紙を引いた上にこの椅子を乗せて食べてもらってます。こんな感じでーす。おはよう。お腹の中でもこんな風に蹴り合いっこしてたんだろうな。別々に寝てるのに夜絶対ひっつきに行くんですよね。で、お互いをお互いに起こし合う。よし、おむつを変えよう。ゴローン。ゴローン。
から。よいしょ。落ちるよ。ん？おはよう。おでこになんかついてるよ。まあ、文ちゃんは自分で6時ぐらいに起きてくるんですけど、やっぱり昨日1時間ぐらいかな、ずーっと泣き叫んで、抱っこしてものけぞって、機嫌が悪かったです。こんな日があるんだと思ってびっくりしました。熱はなさそうね。文ちゃんも締め替えよっか。起きなさそうなので私の準備を進めたいと思います。の前にパパの朝ごはんを作ります。よいしょ。私は今ダイエット中なので、朝ごはんは酵素を炭酸水で割ったものとマルチビタミンとかのサプリを飲んでます。昨日は文ちゃんの夜泣きもあって2人とも起きてくれません。その間に保育園の連絡帳を書いてしまいます。こんな感じで、前の日食べた夕食と朝食とお風呂入ったかとお熱と何時に何したかっていうことを2人分書きます。いただきます。おはよう。さっき起きてたじゃん。二度寝しちゃうの。まるちゃんは最近はもう夜一回も起きなくなりました。昨日はね、文ちゃんの泣き声で何回も目が覚めてたので、それで眠たいのかな。起きた？わぁ、お目開いた。おはよう。タッチニカニカ起きたよって、おはようございますって。おはようございます。はい、大変ね。はい、立ち上がり防止用のベルトをしてます。はい、いただきます。どれから食べますか。わー、今日はポイなの。もんちゃんも起きました。こうやって食べてる間に、私は自分の身支度を済ませます。掃除していきます。もう朝の時間は一瞬ですよね、ほんと。早くってついつい言っちゃいます。早くしてほしいの。私の都合なのに。文ちゃん、まるちゃんも今土足のところを降りて歩くようになったので、ここはこの空拭きをしてから水拭きをします。はい。お
部屋もこんな感じでーす。これで文ちゃん、丸ちゃんが歩いても大丈夫。でお部屋の水拭きはちょっと毎日はなかなかできないので、週何回ぐらいかな。余力がある時にやっております。今からこの洗い物をして、片付けたいと思います。昨日の夜の文ちゃんはなんであんなに泣いてたのかな。熱があったわけじゃないの。しんどい感じでもないし、なんか下痢してたわけでもないので、お腹が痛かったわけでもないと思うんですよね。なんだったのかな、一体全体。なんか突発性発疹疑惑があって、先週、まるちゃんが熱がなくて、なんか突然体に4日間ぐらい湿疹ができたことがあって、そう言われれば機嫌もいつもに比べると悪かったかもなーっていうぐらいのレベルなんですけど、その時はなんかちょっと乾燥で湿疹が出てるのかなと思ってて、いつもよりもしっかり保湿をしてお風呂上がりとかにしてあげてたんですけど、昨日夜文ちゃんに発疹が出てきて、インスタでストーリーでこの発疹って何でしょうねって聞いたら、みんなが突発じゃないですかってフォロワーさんが教えてくださって、で突発ってすごい高熱が出たり、なんかお友達もその突発で熱性痙攣が起こったりしてたので、結構なんか高い熱が数日間続いて、でなんか湿疹が出て機嫌が超悪くなるみたいなイメージだったんですけど、もしかしたら突発の可能性があるのかなと思ったり、でもネットで見たら映るものじゃないらしいので、なんかお熱が下がってご機嫌が良ければ OK みたいな感じだったので、今日は保育園に行きました。保育園の入り口の検温でもお熱がなかったので普通に預かってもらえたんですけど、保育園でのご機嫌はどんな感じかな。片付け終了しました。今から、仕事中に飲む炭酸水を作ってお仕事部屋に行きます。5時45分です。今日はパパが早いのでお迎えに行ってくれました。じゃあちょっと2人が YouTube を見てる間に晩ご飯を作りたいと思います。今日の晩ご飯はシチューにしようと思います。はい、ご飯の時間へワープ。はい、子供たちのご飯ができました。今日は鮭おにぎりとシチューとブロッコリーと大好きなトマトとリンゴになってます。でこのシチューは大人のやつを作ったのを牛乳で少し伸ばして薄くしてあるものなんですけど、それ以外は普通のご飯になってます。食べるかな。いただきます。ワンちゃんは、はい、そうそうそう、いただきますって。早くちょうだい、早くちょうだい。お、リンゴとブロッコリー。まるちゃんはブロッコリーが好きです。はい、食べ終わった後はこんな感じです。前はここ一面に新聞を敷いてたんですが、最近はこぼす量が減ってきたので2枚だけしか敷いてません。私たちが今からご飯を食べるので、子供たちには YouTube を見ててもらいます。わあ、1歳を過ぎて立てるようになったので、お風呂入れるのがすごく楽になりました。2人一緒にいられるようになったもんね。そうね、もう立ってくれてるけど、それが…自分の体と頭を洗います。そうそう。
割と長風呂です。ワンオペの時ももう一緒に入れて、脱衣所でケアができるのですごく楽です。ね、これから冬だからね、冬のワンオペは大変だったからね、今まで。はーい、二人ともパジャマに着替え終わりました。で、今9時です。うんちゃんまるちゃんはですね、だいたい10時から10時半ぐらいまで寝てくれません。わーかったかった、ちょっと待って。はい、今からお茶を飲みます。うんちゃんまるちゃんはドライヤーが大好きで、ドライヤーの音が聞こえるとこっちに来ます。玄関行った、玄関行った、ただいまはドライヤーよりも玄関が好きすぎます。はい、ストップ、ゴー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 、戻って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 、お風呂入ったけん戻って戻って、おいでおいでおいで、ピッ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 、おーピッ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 、はい、こっち来てください、ピッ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 。お父さんは YouTube いいよって。いつもはお風呂上がりに歯磨きをするんですけど、今はこのブリアンっていうのを使ってます。なんか虫歯になりにくいらしいです。そして昨晩ブンちゃんが歯ブラシを1本なくしてしまったのでこれと前使ってた歯ブラシを使いたいと思います。よいしょ、これトナーを出して、歯磨きを濡らして、粉をつけます。そして、はい、そこの二人さん、歯磨きの時間ですよ。はい、ぶんちゃん、はい、まるちゃん、はい、はい。もうテレビに近いのがすごい気になるので、テレビにサークルをしようか考え中です。ちょんちょんちょん、はいはい、どうぞ。到着だなで、後で仕上げ磨きを私がします。噛まないでー、よし。夜寝室には240のミルク2本とお茶を哺乳瓶に入れたの1本を置いておきます。これ置いとくとですね、眠たくなったら寝室に来てミルクをくれっていうので、ミルクをだいたい一飲みすると眠眠モードに入ってくれるような流れです。もうミルクじゃなくてもいいと思うんですけど、やっぱ体調悪い時とか機嫌がいまいちの時はお茶だとポーンと放り投げて、これじゃねーみたいな感じで起こります。なのでこれを寝室に置きます。一応手の届かないところに置くんですけど、こうやってくれって言いに行きます。もう飲むの今日、どっち？ちゃちゃちゃ飲んだら、じゃあ先、はい、ごろーん。ぶんちゃんがお茶をくれって言いに行きました。で、ここまでやったら私は交代でお風呂に入ります。今が9時11分です。じゃあパパ頼んだよ。